はい、ここで非常に大事な構文が出てきましたので、しっかりお聞きくださいませ。言います。英語では、spend、時間、そして ing ときて、はい、みなさんこんにちは。実践系英語 YouTuber の佐賀銀社長です。今日も元気よく TOEIC パート5対策の問題やってまいりましょう。この動画ではチャプターを細かく分けておりますので、皆さんのご要望に合わせてうまく活用してみてください。特に最後に音読のコーナーを設けていますので、しっかりと理解できた英文を音読するという佐賀銀メソッドの効果を実感していただくために、ぜひ最後までご覧ください。今回ですね、扱う問題はこちらの問題になります。まず最初の単語は weekday です。 weekday というのは週の日ですから、これ平日という意味なんですね。皆さん覚えてらっしゃいますでしょうか。2回目ぐらいの動画の中であったと思います。 weekend であれば週末でしたよね。週のエンド、終わりでしたからね。ところが weekday であれば週の日なわけですから、平日という意味になります。次に catch up on 何々です。これで何々の遅れを取り戻すという意味があるんですね。あの catch up の up というのは接近を表す副詞というふうにイメージしておいてください。 up にするとか言いますよね。カメラの up みたいな言ったりしますよね。そんなふうに up というのはこう接近しているイメージがあるんですね。ですので catch up というのはまず接近して捕まえるということです。マラソンちょっとイメージしてください。2番目のランナーが1番目のランナーにどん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 近づいてきて、接近してきて、はい捕まえたみたいな感じですから、追いついてる感っていうのはあるでしょう。だからキャッチアップの、それでイメージが湧きますよね。そしてキャッチアップオンっていうことですから、そのオン、接触のイメージで、仕事なんかの遅れを取り戻すっていうことになりますよね。追いついてきて捕まえたら、そこに接触する、そこまでちゃんと追いついたというイメージなんでしょう。ですのでキャッチアップオン何々で、何々の遅れを取り戻すという意味になります。はい、それではこの問題、京都スタジオから京都一分かりやすく解説を加えてまいりたいと思います。それではいきましょう。 Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails。 Cheryl は spends her weekday mornings、 平日の朝を過ごすんですね。はい、そして後ろ ing が来ました。 catching up on work emails。 はい、ここで非常に大事な構文が出てきましたので、しっかりお聞きくださいませ。言います。英語では spend、 時間、そして ing ときて、何々をして、 ing をして、こういう時間を過ごすという意味で使うことがあるんですね。 spend プラス時間プラス ing です。これで ing して時間を過ごすという意味になりますから、キャッチー化して平日の朝の時間を過ごすとなるんですね。はい、そしてキャッチアップオン、何々の遅れを取り戻すという意味でした。仕事の e メール、仕事の e メールの遅れを取り戻して平日の朝を過ごすということなんですね。忙しい方なんです、シェリルはね。朝起きたらメールが20通ぐらい溜まってるわけです。それを遅れを取り戻す。つまりバーッと返信をしていくんでしょうね。朝の時間使って。はい。そして and という同意接続詞が来ました。だからこれでまた文と文がつながれてるわけなんですね。それがここに出てきたまた新たな SV です。オフィスまで、会社まで車を運転していくと、こう来ます。朝にメールの返信して、その後車で会社へ行くということですよね。でここどうなっているかということなんですが、 and then、 そしてその後、つまりほにゃららざっとという感じで、これちょっとダブってる感じなんですが、後ろで詳しくもう一回これ説明し直してる感じなんですね。 and then という、そしてその後、つまりその後という感じなんです。だからこれは何が入ってほしいかというと、前置詞なんですね。
なぜかというと、これ that という代名詞が後ろに来ているからです。で、この that は何を指しているのかというと、 that は何を指しているかというと、仕事の E メールの遅れを取り戻した後っていう感じですね。その朝の時間使って仕事の E メールの遅れを取り戻した後で車を運転してオフィスに行くという、そんな感じです。ですので、ここ前置詞を選べばいいということになります。で、当然時間の流れとしてはこちらが先ですよね。そしてこれが後になるはず。まず朝の時間をこれして過ごして、そして運転していくという流れがいいでしょう。だから、ここには before を入れたらおかしくなっちゃいますよね。その前に車で運転してオフィスに行くっていうのはちょっとおかしいでしょう。その後でですから、 after にしましょう。で、何々以来という since はおかしいでしょうし、あと prior to 何々で、これで before の意味ですからね。 to がないからおかしいし、 to があったとしても before の意味になっちゃいますから、A と同じようにダメということになりますよね。はい、プライオリティ、皆さん以前やった単語覚えてますか？優先権ってやつですね。プライヤーは前だから優先権でした。はい、ということで、この場合は after that and then after that、 そしてその後、その後、つまりその後っていうね、こういうことした後、 she drives to the office とこうなります。はい、ということで、この問題の答えは after でした。はい、それで音読のコーナーですね。Cheryl spends her weekday mornings。ちょっとここで長くなるから切りましょうか。Catching up on work emails。And then after that、ちょっとここね、小さく切れる感じがありまして、She drives to the office。こんな感じですかね。はい、ということで、Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails。And then after that, she drives to the office。こんな感じですかね。はい、ということで、このイメージで音読練習しましょう。それではスタート。 Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Cheryl spends her weekday mornings catching up on work emails and then after that she drives to the office. Good job! 今日の英語学習お疲れ様でした。千里の道も一歩からということわざがありますが、この見る線も同じです。いきなり専門すべて正解するのは難しいですよね。でも毎日続けることで確実に正解率は上がってきます。専門の道も一問から、一問ずつ着実に頑張っていこうと思ったあなたは、いいねボタンとチャンネル登録をお願いします。そして今日の感想や
英語に関する質問などございましたら、どしどしコメント欄にお寄せいただければ、できるだけこのコーナーでお答えしたいと思っております。With Sakakin, to master English is easier than you think. See you in the next video!